おはよう、こんにちは、こんばんは、はや先生だよ。今日は第1回ジャパ日常ポッドキャストを聞きに来てくれてありがとう。このポッドキャストでは日本について紹介したり、語学勉強をしている時に起きた面白い話、私の大好きな日本のアニメを紹介していくよ。そう、自分はアニメオタクです。ちなみに、今シーズンの見ているアニメは、スパイファミリー、青足、かぐや様告らせたい、ウルトラロマンティック、パリピ孔明、アハレンさんは測れない、黒市椿の胸の内、社畜さんは幼女幽霊に癒されたい、勇者やめます、出会いもん、RPG 不動産、史上最強の大魔王、村人 A に転生する、魔法使い黎明期、処刑少女の生きる道、可愛いだけじゃない、四季森さん、骸骨騎士、ただいま異世界をお出かけ中、このヒーラーめんどくさい、盾の勇者の成り上がり、乙女ゲー世界はモブに厳しい世界です。ヒーラーガール、本好きの下克上、師匠になるためには手段を選んでいられません。です。気になるアニメがあったら、ぜひ見てみてね。あ、今日のポッドキャストでは日本語で話すよ。ということで、第1回目は、日本でこのアニメを知らない人はいない国民的アニメちびまる子ちゃんイエーイ。このアニメから昔の日本文化についていろいろ知ることができるよ。最後まで聞いていってね。まず最初に日本人の友達にこのアニメのオープニングを歌ってみて。ピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラ踊るポンポコリン。こんな感じになるかわかんないけど、楽しいよ。絶対。そういえば、みんなは、ちびまる子ちゃんを知ってた？見たことある？タイトルに出てくるのは、主人公の名前。怠け者でお調子者のまる子ちゃん。あ、ちびは、背が低い人や子供って意味ね。まる子ちゃんの家族は、怒ると怖いお母さん、まる子のように怠け者のお父さん、真面目なお姉ちゃん、俳句が大好きなおじいちゃん、誰にでも優しいおばあちゃん、学校の友達も面白い人がたくさん。ちびまる子ちゃんは、そんな家族やたくさんの友達に囲まれて過ごす日常が描かれてるよ。漫画は1986年から始まって、アニメは1990年から始まったんだって。約30年前。すごい！長い！日曜日の夜6時からちびまる子ちゃん。夜6時半からサザエさん。これは日曜日の夜にみんながよく見るアニメです。いつかサザエさんの話もしたいから、それも楽しみにしててね。昔の日本の生活について知りたいなら、ちびまる子ちゃんとサザエさんは特におすすめ。これらのアニメの中に出てくるものは、今では珍しいものがたくさんあるよ。例えば、小学生が背負っているランドセル。昔は性別によって色が決まってたんだよ。女の子は赤色のランドセル。男の子は黒色のランドセル。だけど最近はとてもたくさんの色のランドセルが使われてるんだって。黄色、ピンク色、青色、水色、緑色など、アニメとコラボして鬼滅の刃のランドセルも、水の呼吸、2の型、水車、かっこいい、惜しい。今から小学生に戻れるかな？なんて冗談は置いといて、このランドセルは小学校1年生から6年生まで使うから、
6年生になる頃には、体に対してランドセルがすごい小さいの。しかもボロボロ。でも、たくさんの思い出が詰まったランドセル。卒業式の日にみんなからのメッセージをランドセルに直接ペンで書いてもらったのがいい思い出だなぁ。うるうる、うる、まあ、もうそのランドセルは家のどこにあるかわからないけどね。あはは、あははは、あはは。ちなみに、ランドセルが一番似合うと思うキャラクターは、のんのん日和のレンゲちゃんかな。にゃんぱすー。にゃんぱすにゃんぱすー。次は、まる子ちゃんの家にある電話。あれは、すごい昔に使われていた黒電話。今じゃ、スマホが当たり前の時代に、まだ黒電話を使っているアニメはなかなかないよ。と思って調べてみたら結構ありました。サマーウォーズ、ラキスタ、夏目友人帳6、バラカモン、などなど。このアニメたちもすっごい面白いから絶対見てね。あ、もし日本に来てスマホが使えない、助けて、日本の友達に電話したいってなった時、公衆電話を使ってみてね。日本の公衆電話は黄緑色。そして警察は110番。海上保安は118番。消防は119番ね。これ重要。これ重要。重要だから2回言ったよ。他にも便利な番号がいろいろあるけど、これはまた今度話すね。それにしても、最近は黒電話は全く見たことないな。ちびまる子ちゃんの話にも出てくる駄菓子屋さん？ああいうお店なら、まだ黒電話あるかもしれない。ちなみに、駄菓子屋っていうのは、子供たちがお菓子とかおもちゃとかを買うためのお店だよ。安くて美味しい駄菓子がたーくさんあるの。で、学校の行事で遠足に行く前日に友達と一緒に駄菓子屋さんに行って300円以内でお菓子を買うんだよ。有名な駄菓子だといろんな味があるうまい棒とか米のお菓子のポン菓子とかかな。もっと駄菓子について知りたいなら、だがしかしっていう素晴らしいアニメがあるから見てみてね。1期と2期があって、日本で有名な駄菓子がたくさん出てくるよ。駄菓子は日本のお土産としても大人気。もし日本に来る予定があるなら、事前にこのアニメを見て調べておこう。ということで、今日はここまで。こんな感じでマイペースに喋っていくよ。もしよければ、また次回も聞きに来てね。みんなで一緒に、せーの、ジャパ日常。バイバイ。またねー。